ファイターズの先発はプロ5度目の先発福島蓮。ツーアウトランナー2塁でバッターは牧。いや、この立ち上がりをゼロで切り抜けられたら大きかったですね。先頭フォアボールでしたから ね大きかったですね。これはね、ですね、牧をフォークで打ち取りました。2回の裏ファイターズはワンアウトランナーなし。ベイスターズ先発大貫を攻め立てて、タミヤイワ、これぞ首位打者のバッティングですね。いや、そうですね、ラインギリギリ。ワンアウトランナーなしからチャンスを作ります。そして水野、右中間への先制のタイムリースリーベースヒット。パワーがあります。そしてツーアウトランナー三塁で8番の野村勇希、スタメン抜擢に応えましたね。もうあの小さなガッツポーズに全てが込められたので、嬉しいですね、この1本は。3回です。ベイスターズはワンアウトランナー三塁とチャンスを作って1番の海老名。この青森出身対決だったんですが、海老名の犠牲フライで1点をベイスターズが返します。これで2対1。3回の裏、先頭の水谷、この当たり、これがね、これがツーベースヒット、まあ、ホームランだったという話です。いやー、そういうことですね、はい。そしてランナー2人を置いてタミヤのこの一発、金村さんどうでした？こちらはもう完璧文句なしなんで、はい、この3点を追加点3点を追った、そうですね、1点で終わらなかった、うん、これで6対1となります。はい。そして4回の裏、ファイターズはワンアウトランナー2塁で水谷、次の打席、なんと打ち直し、打ち直し、プロ初ホームラン、文句なし。これはちょっと鳥肌立ちましたね。いや、そうですね、ツーランホームランで8対2とリードを広げます。そして5回の裏、ファイターズはツーアウトランナー3塁でベイスターズは2番手の上茶谷、バッター水野、ちょっと水野選手確信してましたね、今ね、僕もちょっと行ったって言っちゃったんですけど、はい、今日このちょっとパワーが足りなかったということなんですね。それでも三塁打です、ご飯食べてウェイトしますというコメント残してましたね、はい。さあ、そして福島がプロ初勝利へ向けてもうランナー出したんですがダブルプレー、もう盛り立てましたね、今日はね、華麗な 6-4-3 でした。そしてツーアウトランナーなしからプロ初の100球目、100球目、素晴らしいボールでした。最高のストレート、うん、はい、7回を2失点に抑えました福島。そして8回は矢澤がマウンドに上がります。ワンアウトランナー2塁1塁で戸柱をダブルプレー、矢澤がゼロで抑えます。そして9回にはファイターズ3番手のザバラが上がりました。ツーアウトを取ってバッターは佐野、空振りの三振に切り取って試合終了、9対2でファイターズが勝利した試合となりました。